東京ベルリンから完全移籍のディフェンダー背番号6那須田大輔選手です。そして川崎フロンターレから期限付き移籍のゴールキーパー背番号21吉原慎也選手です。少しお話を伺っていきましょう。ようこそいらっしゃいました。ようこそいらっしゃいました吉原選手。さて、那須選手から少しお話を伺っていきましょうか。那須選手、今まで、外からこのジュビロ磐田というチームをご覧になってどんなチームという印象がありますか？非常に強いチーム、上昇チームっていうすごく自分の中のイメージで、はい、思ってます。昨年はああいうような結果になって、そして、今伊佐プロチームにいらっしゃったわけですけれども、どんなこう気持ちでこのチームに加入をされました？そうですね、本当にジュビロも力になればいいと思ってますし、個人としてもさらなる高みを目指して、目指すつもりに来たので、はい、成長、このチームに成長できると思います。はい、同じように吉原さんにも伺ってみましょう。吉原さん、どうですか、外からご覧になっていたジュビロ磐田というチーム、どんな風にお感じになりましたでしょうか？選手個人個人がすごくレベルが高くて、キャリアのマッスル選手が非常に上手になるというイメージがあって、ジュビロ磐田へという話を聞いたときにどんな風にお感じになりました？そうですね、やっぱり最初はちょっとイメージしてなかったんですけど、素晴らしいチームでプレーできるというのは光栄ではと思いました。さあ、いよいよこれから、トレーニングキャンプ、そしてシーズンということなんですけれども、少しずつ、ジュビロの選手との間の交流などもあるんでしょうか？いや、まだ練習がないので、これからいろいろコミュニケーションを取っていければと思います。なるほど。特にね、一番後ろのディフェンスラインからみんなを鼓舞していかなきゃいけないということですからね。そうですね、はい。吉原さんもこれからどんなふうにして徐々にこうチームの中に溶け込んでいこうというふうにお考えですか？そうですね、まだちょっと今なんか今日初めて見たときはすごく緊張してたんですけど、少しずつ参加をしながらコミュニケーションを深めていくんだなと思います。そうですよね、なんかさっきね、選手名を紹介してお二人が入場してくるところもなんとなくあれいいのかなみたいな感じでしてたんですもんね。知らないというか、面識がない選手もいっぱいいたので、これからもしっかりコールしてきますからね、よろしくお願いいたします。さあ、それではお二人にですね、力強いこの2009年に向けての意気込みといいますか、サポーターの皆さん、これだけ多くの皆さんが駆けつけてくださってますので、2009年に向けての意気込み、ちょっとしたことずつお願いいたします。本当にこの素晴らしいクラブで、このような、素晴らしいサポーターの方々がいる中で、本当に、皆様に感動とか与えられるように頑張りたいと思います。本当に順位を一つでも上を目指してやっていくので、今年1年応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。吉原選手、お願いいたします。ジュビロの一員として恥じないプレー、そして誇りを持って、最高のパフォーマンスを